こんにちは、6メガです。こんにちは、マジャポンです。こんにちは、アヤナです。明けましておめでとうございます。おめでとうございます。というわけで新キャラが当たったんで、お正月イベントを始めるとしよう。ちょっと待った、6メガくん。聞く。コミュニティで予告した動画と違うくない？予告じゃ GA 到達報告と PVP について語るって言ってなかった。前後してしまったのは申し訳ない。やっぱり先にやるべきはこっちかと思ってな。っていうか振り袖シナモン当たったんだ。クリレビも当たったぞ。いくら使ったのよ。リアルマネーで240円相当かな。え、それぞれ1日1回の単発ガチャで当たった。今年最後に運を使い果たしたんじゃね。まあクリスマスガチャが散々だったしな。クリスマスガチャ、今月入ってから定期的に10連回せるガチャがあったんだが、10回くらい S が出たのに1つ残らずダブったぞ。トロンとプロミネンスが欲しかっただけに辛いぜ。 S 来るだけでも運いいのに、2回も単発でピックアップが当たるって逆に運良すぎぜ。解釈は任せる。そんでお正月イベントが始まっているので、今回はこの振り袖シナモンを使ってお正月イベントをプレイしていこう。今回はお正月イベントとクリスマスイベントが被ったので、公式から大量に EP が配られている。良心的じゃん。セントバジュのスキンが欲しい人は全部突っ込むもよし、お正月イベントに集中したい人はこっちに使うもよし。どっちも楽しみたい人には辛いわね。条件はみんな一緒だ。ランキングに参加するもしないも自己責任。それに仮にクリスマスイベントに全力投球したところで、お正月イベントはさらに1週間はある。バジュスキンを狙っている人はそちらが終わってから参加すればいいだけだ。まあそうだよね。さて無駄話が長くなったが、今回のお正月イベントを始めていくとしよう。この人イグリードさんよね。1富士に鷹さんなすび。彼は鷹の役割のようだ。鷹、多分気にしちゃいけない。では始めていこう。行くぜ。登場演出こりすぎ。ミロのネットウルが全量がコットウルになってるぞ。全量がコットウルとは一体、うごごごご。絶対それだけじゃないわね、このステージ。あの格好は神社の管理師か何かか。カドマス。メガトータスがカドマス背負ってるだと思う。いつも以上にはっちゃけとる。いや、すげえな、これは。振り袖の女の子があんな大きな銃持ってドンパチしてるってのもすごいわ。それ言ったらこんな格好でダッシュしたりジャンプしたりしてるのもすげえよ。あんなに激しく動いたら着物ほどけちゃうんじゃ。今時の着物ってそういうことが起こらないようにできているんじゃないか。いや、よくわかんねえけどさ。ところで今回は何を集めるイベントなのかしら。小判らしき物を45枚。おい、あれまた。だが今まで同様配置はわかりやすい。全部集め切ってみてるさ。今のところ登りの随分苦労したね。崖の当たり判定が少し狭くなった気がするな。壁蹴りするタイミングが微妙につかめん。その子のスキルは使わないのかしら。使いたいんだがどっちも危機が発生する。そしてステージの射程が高くて使ってる暇がない。結構攻撃激しいよね、確かに。やられる前にやるか。回避に専念せざるを得ない。ダメだ、やっとリ食らった。今済みみたいなのか。きるねえ、落書き罰ゲーム。対戦だと相手の画面が真っ黒になって一時的に見えなくなるらしい。プレイヤーに直接デバフ与えるとかすごいね。悪い意味で。情報公開された時はいろいろ今後を心配する声が聞こえていたな。使ってみてどうかしら。当てること自体が難しいし、当たったところで大した問題じゃないような気がする。とはいえ検証していないとなんともだな。それにしてもステージ長いね。今回は結構長めに作られているようだ。スタッフ無理してなきゃいいんだけど。エグゼイデから毎週何かしら追加されすぎているから、1週間くらい休んでほしいな。後でバッフに力入れる予算を開発スタッフに与えてやってほしいぜ。バグや不具合はなくしてほしいよね。随分と縦に長いわね。富士山を登る感じをイメージしているんじゃないか。背景にもろに富士山映ってるし。うっすら雲か。釣りじゃないか。どっちでもいいわ。強制戦闘に突入。この背景と BGM をバックに戦うってなんか色々込み上げてくるものがあるね。今回はガンアディオンと何を装備しているのかしら。 Bランクの特攻武器、パワーファイターだな。ドラゴンドアは当たらなかったんか。単発1回しか回してないしな。それに狙撃バスター以外のバスターなら間に合ってる。それ以前に今は育てたい武器がない。DX杯で使えるわけでもないしな。強い武器に興味を失ったんか。別にそんなことはないが、一度育て始めると凄まじく時間がかかるから、育てたい武器は厳選しているのさ。なるほど。やはりスキル使ってる余裕はないか。無理に使う必要もないんじゃない。動画として美味しくないからな。まあ確かにそれも大事だよね。ちなみにもう一つのスキルはサドン羽根付き。要は羽根付きで攻撃する。羽根付きで攻撃って単語が面白いね。いろんな意味で雲の上に乗っているわ。このステージもそろそろ終盤だな。ここでの強制戦闘が終わればボス戦だ。こんな落下の可能性がある場所で戦闘するんか。正直ちょっと戦いづらいな。まあ、らしいといえばらしい。武器が出てくるまでのタイムラグがちょっと鬱陶しいわね。下に来ただと。
まあ納品は無理だと思ってはいたさ。最初から諦めてたんか。今回も時間が厳しくてなぁ。敵の攻撃をじっくり回避している時間もないし、ゴリゴリ進めていくしかない。強制戦闘終わった。さあ、ボス戦だ。ドリームイグリード、初夢に見たら演技がいいとされている象徴。このディープログに発生した初夢バグの影響により、イーグリードのような新たなイレギュラーデータが発生した。しかし彼はイーグリードにあらず、どこか神々しく、見る者に安寧の心をもたらす。彼を目撃したプレイヤーたちは皆幸福な一年を送ることができるという。ただし彼を倒し、この初夢から覚めることができれば。だが戦闘前にまずは最後の小判を回収しておこう。ボスで闇の収集アイテムがあるパターンね。これ回避しきれてなくない？当たり判定がオリジナルのイグリードより大きくなっているのか。でもかイグリードそこ邪魔だからだって。上に行った。夢の世界だから爆発しないんだそうだ。雰囲気を守ろうとしているのね。お正月イベント完全攻略。というわけで今回はこんなところだな。最後に今回もおまけを用意したので、楽しんでいっていただきたい。いつもの会話ログか、もう恒例になってきたわね。それと今回もイラストをいただいているので、そちらの紹介をしよう。新年一発目の応援イラストか。なんて素敵なイラスト。どんなイラストもそうだが、自分に当てて送られるイラストを見ると毎回涙腺が緩むよ。この間ガチ泣きしてなかったっけ。それはよなや、一富士に高さんなすりバスター。おいらは鏡餅に扮してるんだね。私たちのキャラをしっかりと捉えてくれている感じがするわ。今回イラストを送ってくださった森山直之さん、ありがとうございました。ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。今年もこのチャンネルをよろしくお願いします。よろしくお願いします。よいロックマンライフを。よいロックマンライフを。
かな。